次です。今日は県内気温が上がりました。松本市など6地点で夏日となりました。季節外れの暖かさが続いていますが、11月の気温はどうなるのでしょうか。暖かな日差しが降り注いでいる長野駅東口公園です。あちらの温度計では26度になっています。3連休初日、秋晴れの中元気に遊ぶ子どもたち。家族連れの中に半袖姿の人がいました。今日は暖かくてすごい過ごしやすくてとてもいいです。暑い。木々の葉は赤く染まり、紅葉は見ごろを迎えています。そんな中ピクニックをする高校生もいました。ドーナツとクッキーです。天気もいいし、なんかみんなで楽しく食べれるのですごい気持ちいいし楽しいです。暖気の影響で県内各地で気温が上がりました。松本と佐久で 26.3 度、松本今井で26度など、各地で9月中旬から10月上旬並みの気温となりました。30ある観測地点のうち18地点で11月の観測史上最も高い気温を観測しました。一方、最高気温が 24.2 度となった飯田市。どんな感じですか？いや、逆にもう暑いです。半袖でも半袖でも暑い。そう、11月を思えないぐらい暑いです異常ですよね。異常ですたくさんのフィギュアにコスプレイヤー。サブカルチャーの祭典、飯田丘の町フェスティバルです。思い思いのコスプレ衣装を身にまといます。今日は暖かくて晴れてて逆に暑いくらいですね。真冬だとちょっとさすがにここまではできないかなって感じですけど、暖かな気候のおかげで天気に左右されず好きな衣装で楽しみました。今日はかなり暖かくなりましたが、この暖かさには一旦終わりが見えてきました。昨日気象庁から気温に関する1ヶ月予報が発表されたんですね。まず11月の上旬なんですが、平年よりも気温は高い傾向です。日中は20度くらいまで届きまして、ポカポカ陽気となる日が多くなりそうなんですね。ただ11月中旬になりますと気温は平年並みの予想なんですね。平年だと長野では朝は0度に迫る気温、また日中は15度に届かないくらいの気温になります。また日本海側では寒気の影響を受けやすい予想ですので、北部ではもしかしたら初雪の便りも届くかもしれません。また一方で下旬になりますと気温は再び暖かい日が戻ってくる予想なんですね。ただ暖冬傾向とはいえ、寒気が流れ込んだタイミングでは急に寒くなったり、また雪が降る可能性もあります。いつも通り冬支度は必ず進めておくようにしてください。